おい,おい、見ろよ。可愛い孫がチョコレート背負ってわざわざ来てくれやがったぜ。バカ、泣いてね煙が目にしみただけだ。よく帰ってきた。ここはお前のふるさと、妖精郷。帰ってこずともいいものを。などとは言わんぜ。世はずっと とこの時を待っていたのかもしれんあのじじい曰く破壊もアート足りうるそうだぜなら俺らみたいな戦争屋は至高の芸術家ってわけかえらく皮肉が効いてやがるこったねああのスルトのやつが父親代わりをしてやがるんだ 同じ巨人の王として世も負けちゃいられねえ覚悟しろ貴様を死ぬほど甘やかしてやる猫、ね、の国の王本人がどう思っているかは知らんがあの先代と比べても大した器だと思うぜ恐怖で支配するよりよほど茨の道だろうよ 裏切りがばっこする戦場に世の人生のすべてがあった真の受ける相手なぞできるはずもない裸の王様だから孫ぐらいは可愛がってみたかったのさムはハッハかいいいたずらしやがるじゃねえかクソ孫めそれで次はどんなマネをする気だった 何もねえなら今度は俺の番だよな王の寵愛が欲しくばくれてやってもいいんだぜだがそうだな代わりに大好きじいととびっきり愛らしく呼んでもらおう冗談だ愚者には見えん衣装とて俺にとっちゃ悪かねこの体に刻まれたあまたの古傷 その勲章を見せつけてやるいい機会だぜ。<laughs> 泣くな。貴様も戦士ならば、泣くな俺の孫よ。運命が裏切ろうとも、親兄弟が立ちはだかろうと。戦士ならば、ただ戦場でこう笑え。 <laughs> 甘いおとぎの夢も終わりを迎える時らしい楽しかったぜ俺には過ぎたいい夢だった負けるなよ俺のかわいいかわいい孫め。